だったんですけど、一、はい、人だけ後輩なんですよ。あ、そうだ、リボンの色も違くて、これをみんな見てて、なんか軽音の世界に入った気分になるといいなって思ってたよ。うるせえな、お前ら。純烈見た時のおばさんみたいな。魔法少女マドカマギカ、そして鈴宮春樹の憂鬱の3曲をメドレーでお届け。まずはこの曲から。